キャンプの醍醐味は焚き火と信じています。しかし、焚き火で料理となると結構、悩ましいです。火力調整が難しいのと直火料理は色々、面倒があったりします。別動画で焚き火で、アルミプレートで強引に焼きそばを作りました。アルミプレートに穴が開かないか？結構、ヒヤヒヤでした。じゃん、新兵器登場、鉄板。軽量スチール製プレートパン 30cm です。これさえあれば、何でも作れる。カインズで購入。税込み3554円。実測値で 660g、軽い、バックパッカーでも OK です。確か 34cm もありましたが、30cm で十分です。アルミ製もありましたが、迷わずスチール。スチールなら熱に強い。注意事項に、焚き火や炭火での加熱は高温のため、本体の変形や故障の原因になります。とあります。そんなの関係ねえ、そんなの関係ねえ。スチールです。自己責任です。ごー。後始末も楽、ウェットティッシュで大抵の汚れが落ちます。ダメなら自宅でたわしでゴシゴシ。スチールですよ。たわしでどうこうなるやわな、やつじゃないです。表面が滑らかなので、変に汚れるところ、洗いにくいところがないです。映像を見てください。何でも作れそうです。今回はこの大きさを活かして、焼きそば、です。やっぱり、鉄板でないと。両方の取って含めると直径 35.7cm。それ以外は直径 30cm、高さ 2.5cm。収納も楽ちん、収納袋付きですが、ウプ主は新聞紙愛用者、質実合憲でいきます。ピコ、タイプ、グリルと軽量スチール製プレートパン。ウプ主、完全にはまりました。最強の組み合わせ。網にも味があります。でもプレートパンもなかなかですよ。ウプ主が自信を持っておすすめできる、組み合わせです。これから焼きそば作りです。ほぼ無編集のまったり動画です。後半で厚切りベーコンとウインナーいきます。ベーコンと目玉焼きの、ジブリ飯もいきます。では、適当にお付き合いください。